西行あやかしを取り囲むように出現した今回の高魔女やはりあなたの仕業ですか、西行寺ゆゆ子。満開まであと少し。あなたたちも花が開く様をご覧になっていったら。あいにくですが、お嬢様が待っていらっしゃるので。あら、そう、残念。ではせめて桜にお水をあげてくださいな。真っ赤な真っ赤な。来るわよ。くっ！
手伝いなさいよ。これでいいかしら。大丈夫。死したことすら気づきはしないわ。ぐっぐっ。手伝いなさいよ。これでいいかしら。レーム。行きなさい。これでいいかしら。行きなさい。はいはい。行きなさい。はっ。レム、これでいいかしら。甘い。くっ、ち、はや、はっ、やっ、やっ、くっ、やっ。わかってるわよ。そろそろかしら。この血と陶器、そしてあまたの狩猟が西行あやかしを大きくする。あなたのお嬢様もまともでいられるかしら。なんだと。昨夜この先何かまがまがしいものを感じるわ。どういうこと。レミリアノに似ている。だけどもっとまがまがしく、それに死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。まさか。もうすぐね。さあお嬢様。お嬢様。お嬢様。何かが違う。様子がおかしい。さくら、面白いわね。どうしてしまわれたのですか、お嬢様。さあ、戦いましょう、さくら。
面白いことがわかるわ。お嬢様、話を聞いてください。一体サクよ、言う通りになさい。ですが、さあ、もっともっともっと闘気を高めなさい。戦うのよ。でもまだまだよ。許さない。お前は絶対に許さない。いいわ、今度は私が相手になってあげる。